芥川龍之介の俳句。青ガエル、己もペンキ塗りたてか。木枯らしや、目指しに残る海の色。ある余波の、炭火かすかに崩れけり。タコ三角、四角、六角、空、ガラス。藤の花、雫止めたる玉ゆらや。昼見ゆる、星うらうらと霞かな。うさぎも片耳たるる大将かな。ふくるよう上ぬるみけり土壌汁。花曇り捨てて悔いなき古恋や。蝶の下、ぜんまいに似る暑さかな。春雨の中や雪よく貝の山。松風をうつつに聞くよ夏帽子。風落ちて曇り立ちけり星月よ。怪しさや夕まぐれ来る菊人形。ギヤマンの灯籠ともせ海の秋。初秋の稲子をつかめば柔らかき。じりじりとひまわりかるる残暑かな。元日や手を洗い折る夕心。蝋梅や雪打ち溶かす枝の竹。水花や花の先だけ暮れ残る。薄曇る水動かずよ競りの中。庭土にさつきの生えの親しさよ。淡々の咳を出したるよさむかな。高んなの川の流るる白鳥かな。末風呂に再生のいるよさむかな。秋風や甲羅を余す禅のカニ。霜解けの葉を垂らしたり大やつで。秋風や人なき道の草の竹。飛び石は斜めに芝は枯れに蹴り。人妻となりて水戸せや衣替え。ひまわりの花油ぎる暑さかな。霧の葉は枝の向き向き枯れに蹴り。